子供の頃から今まで誰一人としてこの二階堂紅丸様に勝てなかった。だがあの草薙京ってやつだけは例外だ。この借りは勝利でしか返せない。誰から来る？ふん、へえ、こいつを狙ってんの俺様だけじゃねえみてえだ。小僧、この間は随分と世話になったな。あの時の借りを返してやる。かかれ。あー、つまんねえ。ゲームしてた方がマシだぜ。敵さん、大したことなさそう。小僧、今日がてめえの命日だ。おいてめえ、身内とは卑怯だぞ。貴様、一体何者だ。余計なまねを。はあ、俺様の名は二階堂紅丸。俺も参加させてもらうぜ。余計な世話だ。うぬぼれんなよ。助けたわけじゃない。お前を倒すのは俺様だ。このやつにみすみす渡すかよ。疲れた。お前、誰の恨みを買ったらこんなことになるんだよ。まだ死んでなかったのか。当たり前だ。お前もまだ死んでねえのに、俺が死ぬわけないだろ。ならさっさと死ねえ。付きまとわれちゃ迷惑なんだよ。おい、命の恩人に向かってなんだその口の利き方は。はあ、誰が頼んだよ。お前が勝手に手出してきたんだ。おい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 、恩知らずにも程があるぜ。俺はな、まあよしとしてやる。あれ、おい、どこ行くんだよ。まだ俺との勝負が残ってるだろう。興味ない。ああ、今日は俺も疲れちまったからな。お前ラッキーだぜ、明日まで命が長らえた。ところで、お前なんであいつらを怒らせたんだ。あんだけの数が出てくるなんて。お前、まさかボスの女を横取りしたとか。俺の彼女につきまとったからだ。マジか。お前みたいな偉そうなやつでも彼女のためなら必死になっちゃうのか。なあ、彼女ってどんな子？写真とかある？ほら出せよ、俺が見てやるから。黙っとけ、ごちゃごちゃうるせえ。お、ようやく元気が出てきたじゃねえか。いやー、でもさっきのは俺の助けがなかったらやばかったよな。なあ、俺たち何人倒した？ 40?50? そんくらい言ってたよな。言ってたでしょ。あ、そんなに喧嘩好きならさ、俺とゲームやらない？最近格闘技落としたんだけど、すっげえ面白くてさ。うるせえ。